このようにですね、上野信弘さんをですね、監督として、就任、していただき、皆様にご報告できることを非常に嬉しく思っております。日頃よりですね、皆様には多大なる応援、ご支援をいただいておりますが、前半戦終了して、約1ヶ月半の、中断期間があるこのタイミングではございますが、監督就任というのを発表できるのを嬉しく思います。ですね、全くこのように監督が、変わるということは想定しておりませんでしたけれども、前、アーサーパパス監督が、ご家庭の事情によりですね、退任され、その後ヘッドコーチである大島さんがですね、急遽、対応していただきました。大島さんにはですね、臨時といいますか、本当に急な、状況の中、スタッフ陣をしっかりまとめ、そして選手も本当に、鍛えていただきましたけれども、今回、このように、上野さんを監督として迎え、そして大島さんをヘッドコーチとして、引き続き、クラブで、尽力いただけるということになっておりますので、またでも、まだまだ半分以上が残っている状況ですから、ここからしっかり、新体制で、しっかり、クラブ一丸となって巻き返しを図っていきたいなと思っておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。まずはじめに、今徳重の方から話しているようにアーサー監督が、急遽退任することになり、大変な状況の中、今治戦までチームを指揮していただいた大島ヘッドコーチに感謝申し上げます。また引き続きヘッドコーチとして尽力いただけることに重ねて感謝いたします。さて、監督人事を進めるにあたり、シーズン中での指揮を取ったことのある人材、後進においてクラブのスタイルを体現できる人材、これまで昇格実績がある、得点力の向上を重視し、7月4日より上野信弘氏を監督として招聘する運びとなりました。クラブとしてこれまで同様、組織的に戦う鹿児島スタイルの構築と、J3 優勝目標に追求心と向上心を持った上野氏に期待しております。シーズンの目標を J3 優勝と掲げ、現在13試合を消化し9位、勝ち点18、1位とは7差です。今週末、ホーム富山戦では、勝利を皆様にお届けできるよう、クラブ、チーム一丸となり戦ってまいります。最後になりますが、スポンサー様、行政の皆様、またファン、サポーターの皆様、クラブ、チームと共に鹿児島ユナイテッド FC ファミリーで J3 優勝を成し遂げたいと思っております。引き続き熱いご支援、ご声援をどうぞよろしくお願い申し上げます。皆さんこんにちは、上野と申します。よろしくお願いいたします。鹿児島ユナイテッド FC には以前からすごく好感を抱いておりました。というのが、サポーターとクラブが、地域が一体となっているというのが、試合をさせていただくときにすごくひしひしと感じました。で、今回このように監督に就任できましたことを本当に嬉しく思っています。私の方からはどのようなサッカーをするのかということをまずお話ししたいと思います。全員攻撃で、全員守備で、全員が一丸となって戦うようなサッカーをお見せしたいなと思っております。で、差により最後まで諦めない、最後まで走り続ける、そのような姿をお見せすることによって、皆さんが何かを感じていただければと思います。で、サッカーは団体競技でありますので、当然ながら日頃から練習している守備の連携、攻撃の連携を皆さんにお見せしなければなりません。炎のようなプレスも、で、海のような、賢い守備も、冷静な守備も大切です。それと同時に、やはりゴールド、金色、皆様が見たいと思っているような攻撃、それの連携をお見せしたいと思います。鹿児島にはいい選手が、能力の高い選手が揃っています。
彼らをいいところを最大限伸ばしていけるような指導を行い、チーム力をアップしていきたいと思います。 J3 優勝、 J2 昇格に向けてクラブ、サポーターで選手皆さんと一緒になって戦っていきたいと思いますので、よろしくお願いいたします。入選の後にお話をいただきまして、かねてから先ほども申しましたように好感をいただいていたクラブですので、すぐお世話になりたいなと思いました。レノファ山口に JFL 時代にいた時に鹿児島さんと2試合させていただきました。確かホームでは1対2で負けたと思いますでアウェーでこの鹿児島の鴨池で3対1だったか、それで勝たせていただいた思い出があります。で結局順位的にはその年に、山口が4位で、鹿児島さんが2位だったか3位だったかで、山口の方がライセンス持ってましたので昇格できた記憶がありますサポーターとクラブが一体となって、で選手も一体となって戦ってくるなとそのように思いました。応援も熱かったですし、でアウェーでもやっぱりたくさんのサポーターの方がいらしておられましたし、で能力も高い選手もやっぱりその時戦ってみて多いなと思いました。上野監督にもお話をさせていただいたんですけども、これまでのいい部分っていうのを継続してやっぱり残していきたい、そこにプラスアルファで、上野監督のストロングでもある攻撃力ってところをやっぱり上積みしていきたい、これまでなかなかやっぱりこう勝敗を分ける意味ではやっぱ得点っていうところが、やっぱり欲しい時に取れなかったっていう部分もありますので、やはりそこは向上させていきたいっていう、一つ、ありました。サッカー界を驚かせた攻撃力っていうのを持ち合わせていたので、もちろんレノファさんの真似をしようと思ってませんし、鹿児島のスタイルをしっかりと作っていければいいなと思っております。ポテンシャルは高いと思います。で本当に全員がいいものを持ってるんですね。一人一人がやっぱりいいものを持ってますし、それをできるだけどんどん長所を伸ばしていきたいなと思っています。プレスっていうのはやっぱりみんなで全員で一丸となってボールを奪いに行きますので、なので赤い炎のようなプレスで奪い取りたいなと思っています。ブラジマもありますし、そういう思いもあります。やはり海のような冷静な守備をしたいなと思っています。もうすごく自分と合ってるなと思いました。はい、ポジション率も高いのは素晴らしいことですし、でもそれが伝わり方をしないようにとは思ってます。っていうのがポジションもしますけれども、でも縦に速い攻撃も鹿児島はしますし、いろんなバリエーションで攻撃することができます。でそういった意味では私は今の鹿児島のシステムは好きな形ですし、でやろうとしているサッカーも本当に素晴らしいと思います。たくさんのことはできませんので、まず攻撃の優先順位と、でどこにどのように入っていくことで点を取っていくのかっていうところをまず押さえていきたいなと思っています。選手にはもっとできるよと、でどうだと、我々こんなにできるんだっていうところを世に見せていきたい、世に出していきたいということを選手に伝えました。はい、先ほど言いましたように本当に選手はいいものを持ってますし、能力も高いです。でまだまだもっとできますし、でそういった意味で選手にはもっとできるように出していきたいということを選手に伝えました。やはりハードワークをすることだと思います。で最後まで諦めない姿を、で最後まで走り切る、それを選手には求めていきたいと思います。まずポリシーというよりも勝つサッカーをしたいと思います。でもそれが守備的なのか攻撃的なのかっていうと、日頃から選手が培ってきたものを、要するに攻撃の連携であったり守備の連携であったりということを皆さんにお見せしたいと思いますし、ひたむきな姿、最後まで諦めない姿をお見せしたい、最後までその姿をお見せすることが、ポリシーといえばポリシーになるのかもしれません。やはり一戦一戦、今週末もそうですけれども、一戦一戦大事に戦っていきたいと思います。で
その一試合一試合に集中して、いい準備をして、最善の準備をして臨むというところに集中してやっていきたいと思っています。何が何でも勝ちたいです。はい、勝負にこだわって、はい、何が何でも勝ちたいと思います。全力でやりますので、全身全霊でやりますので、選手たちも本当に最後の最後まで戦いますので、一緒に最後まで戦ってください。お願いします。